はいどうも、はじめきよしろのゆら会長を優しくなだめる動画と、むちゃくちゃ喧嘩売ってますね。いや、そのね、優しくね、いい子だからって、今静かにしなきゃダメみたいな感じでね、まるで母親のように、聖母のようにね、包み込んでいきたいと思います。で、その包み込んだはアルミホイル焼きで蒸し焼きにしていこうと思いますってね、聖母の聖母が包み込んできたって思ったらアルミホイルで蒸し焼きにされる系にしょっす何言ってるか分かんないですけど、いや僕は分かるんですけどね。いや、聖母のような温かい抱擁かと思ったらあれですよ、ココスの包み焼きハンバーグでやめろーって蒸し殺されるっていうね、全てがブーメランで腐って意味が分かんないですけどね。具体的にどこら辺がブーメランなんでしょうか。ねえ、具体的にどこら辺、被害妄想ではないな、あんたの被害妄想だ。だって勝手にそう判断してますよね。いや、あんただってそうじゃん。あんただって勝手にさ、消したのは事実ですよね。事実じゃないよってコメントするか、優しくね。事実じゃないよって、それだけはコメントしよう。事実じゃないよって、優しくね。事実になった、事実じゃないよ、優しくコメントしておきます。配信するタイミングが悪い。いや、でもね、あの動画ね、いや、配信しようか迷ったんですよ。なんか、ゆら会長がね、あ、なんか、今、かわいそうだなって思って、なんかね、再生回数、俺の方が上とか言って自慢してたら、なんか、いつの間にかね、再生回数が3000から1200くらいになってて、かわいそうだなって思って、ね、その追い打ちするのはかわいそうだなって思ってね、単純にその、なんか、今、あるそのフラストレーションみたいな怒りがこっちにぶつかっても困るから、ちょっと待ったんですよ。今時期じゃないかなって思って公開して、まあ、深夜のテンションで公開して、まあみんな、まあ、まあ、あの4人かっこゆら会長1人がね、まあ、来てくれて、まあ妄想なんじゃないかと思われますけど、いや妄想じゃないと思うんだよな。だって明らかにさ、前と同じメンツが毎回俺のとこコメントしてくれます。うん、で、それもなんかね、視聴者が知らないような、そのゆら会長のと僕の間柄のコメントをなぜか分かってるようなコメントしてるじゃないですか。ゆら会長なんじゃないかなと思って、僕は思うんですよ。で、なんかね、で普通にコメントするんだったら、もし視聴者がコメントするんだったら、なんかあったかも、なんかそのね、コメントがなんかおかしいんじゃないかなって思って、まあ、どうおかしいのかって言ったら、まあ、もし第三者だとしたら、なんか、ゆら会長よりもお前が悪いと、っていうコメントすると思うんですよね。やるんだったら、もし信者だったらね。なぜならば、お前がブサイクだから、みたいな。いや、ブサイクだからってすごい理由だな。君も惨めだからコメントするのはやめてもらおうかって俺言っちゃいますけどね。ああ、まあそういうことですよ。なんかね、まあいいっすけどね。1時間前ですよね、今日11時半ですよね。僕生放送始めたの11時半ですよね。絶対起きてんじゃんこいつ、大体絶対起きてんじゃん。鉄の壁、チュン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 、
会長さんのアカウントはブロックしないわ。あなたのなんかね、このね、あとかいうコメントはブロックするわ。俺が勝手にユラ会長だと思ってこれをブロックしまーすって。とんでもね鬼畜の処遇ですけどね。でこれ俺の妄想でねブロックするっていうね、とんでもねえ野郎ですけど、許してくれよな。まあ、いつでもこう解除できるんで、解除したかったら解除してって言ってください。はい、いやでもさ、いや来るじゃんメンタルに。そのそれがねユラ会長だとしても4つもねコメント添え込みで来たら傷つくわけよ。サシでねやりたいみたいな、なんかねヘナチョクヤンキーみたいなこと言ってますけど、そのコメントをなんか一人でやればいいのになーって思って、それなんか同調圧力みたいなのかけてくるの気持ち悪いなって思って今ブロックしました。まあ、何個もあなたアカウント持ってるんでしょうけど、まあいいや。じゃあ今度こそコメント消そうかな。いやコメント消すのはやめろ、ブロックはするけど。すべてがブーメランってね、これ難しいな。すべてがブーメランってなんかおかしいと思うんですよ。ね、いや俺ブーメランでできてるのってなるじゃん。すべての発言がブーメランで草はわかるんですけど、すべてがブーメランで草って面白くないですか。これもブーメラン、これもブーメラン、これもブーメラン、この皮膚もブーメランってね、面白いですね。ブメブメの実を食べたブーメラン人間なんだよ。俺が触ったものは全てブーメランの材質にできるみたいなね。そういう妄想、そういうね、ことなんでしょうかねって。日本語のあやを取っていくスタイル。めちゃくちゃね、見たらめちゃくちゃね、恥ずかしかったね。自分の日本語のあやを取っていって、お前も日本語できてねえだろって思っちゃってね。ユラ会長雑談って名前にするわ、やっぱ。だってさって多いよなこの人。被害妄想ではないな、わら、あんたの被害妄想だ。だって勝手にそう判断してますよね。何仲良くなった風にしてんの。すべてがブーメランで草、怖いから逃げてんのか。逃げる、怖い、で怖いっていうよりやっぱ傷つくもんな、そら。傷つくもん、そういうコメントされたら。いやだもん、逃げたくなるだろな。逃げて何が悪いんだよって開き直りながら動画撮ってるってね。逃げて何が悪いんだよって言いながら逃げてない動画って意味わかんないですよね。ユラ会長は今頃おねんねしてるんでね、今ね12時35分夜のですよ。ユラ会長はねおねんねしてるんで、また生放送してもどうせ来ないですしね。いつなら来んだろうな。あいつとのスケジュールが合わないんだよな。あいつがコメントした瞬間俺はなんかな。ね。でね、これじゃあお前自分のアカウントで動画見てないのかよって言うと、見てないですよ僕は。違うアカウントで、ユラ会長がもしねコメントしてきたらうるさいんで、他のコメント、他の鑑賞用アカウントみたいなのがあるんです。そしたらね、今度はなんかツイッターの利用規約みたいなのを引っ張ってきて言うんすよ、福岡。なんか違反だ、みたいな。黙れって思っちゃうよね、そういうの。なんか、ね、揚げ足取って、サバカはいけませんって言ってくるやつ、気持ち悪いなって思って、お前だって持ってんだろって。俺もちろんですね、そういうなんか違反してるだろ、みたいな。福岡持ってたっていいだろって俺思うんですよね。まあ、ユラ会長さんが言う権利はないですけどね。いや絶対あの人、天空 TV とかあれ、怪しいな。もう多分違うかもしれないけど、いや怪しい。絶対なんか同時期にコメントなんてできないでしょ、なんそれって。LINE グループで突撃してんのかって思うくらい同じ時間にコメントしてるから。まあね、ユラ会長とはね、これからも楽しくやっていきたいね。やっぱここまで熱くコメントしてくれるやつって
あんまいないわけよ。そういうやつを大切にしていかないと、やっぱ俺も、俺のチャンネルも反映できないと思うし、やっぱり人気にもならないと思うし、面白いコンテンツを作ることだってできない。一つのアンチが全てを始めるっていうか、一つのファン、まあアンチだよね。だから、一のアンチは、千里の道も一のアンチからって感じ？そんな感じで、これからも、ユラ会長とはコメント来るたびに、こう、拳交えて、拳っていうね、こう、決闘罪ってわけじゃないよ。まあ、口を交えつつ、楽しくお話していこうと思うよ。まあ、最後に真面目にコメント返信しますか。いや、君が雑魚だけどって。君が雑魚だけど、いや、動揺しちゃったよ。雑魚だけどって言われても、なんか返す言葉はないよね。あ、そうですかって。いや、雑魚だけどってその分は完了してるから、俺は。じゃあ、今度こそコメント消してやろうかな。いや、来たけど、来てないと思った。これ一番寒いよね。自分の書いたコメントに自分で返信するっていうね。寒い。すごい。歩く液体窒素。すごいよ。寒すぎる。南極もびっくりの寒さですよ。ね、宇宙みたいな寒さですからね。アンチコメントには返さないとか言って逃げるんですか？せっかくいいコメント書いたのにね。逆切れかよ。話盛るね。いや、お前から切れてきたんじゃん。評価上げていきたいんですか？みたいな、ちょっと喧嘩腰で言ってきて。お前から喧嘩腰で言ってきてんじゃん。絶対そうじゃん。で、いいコメントって何？お前。いいコメントで逃げるなよ。どういうコメント書いたか書けっつってんだよ。なんでまた書かなきゃいけないんですかは禁止な。じゃあ書いてよ。どんなコメント書いたか。で、本当にそれがコメントだったかみたいな。お前とやってる同じことするけどね。じゃあそのコメントに、のはどういう証拠があって、あなたそのコメントが2週間前にしたコメントなんですかみたいな、お前と同じことするからな、俺は。ゆら会長はね、こいつは大事にしなきゃダメだと思う。チャンネル登録はしてないけど、だって俺の動画こうやって見てくれてんじゃん。だってアンチコメントだよ。あなたのコメント、自分が正しいと思ってるんだったら、アンチコメント動画なんて見なくない？まずそもそも。アンチコメントなんかやってんのか。だけどさ、自分が本当に正しいと思ったら正論コメントコーナーで見に行くわけじゃん。もし動画だったらね。あれだから。アンチコメントで見に行ってる時点で、自分はちょっと悪いコメントをしてるんだなっていう後ろめたい気持ちはありませんか？絶対ありますよね。絶対そうだよな。まず。でも、ちゃっかりファンっていうね、俺の。ちゃっかり俺のファンじゃん。生放送だってさ、あの雑談って、雑談肉肉だっけな、雑談で、雑談まるまるって書いてあるのに、あなたが話題に出るなんてあんま書いてないけどね。確かに最初の方は書いてて、ゆら会長優先生放送って言って書いてたけど、まあね、仲良くしたいんだよな、俺は。俺はそのアンチがファンに変わる瞬間が俺の快楽だから、なんか悲しいな。早く俺のファンになってくれよ。いいんだよ。ネットでは素直になっていい。自分の好きを伝えていいんだよ。羽島清志郎さん面白いですって。 これもまた妄想って言われるけどね。羽島清志郎さん面白いんです。今まではね、アンチコメントばっかりしてたけどね、弟子入りさせてくださいみたいなこと言ってもね。おお、そうかそうかって。いいですよ。許します。君がね。僕は許しますよ。どんなにそういうひどいコメントしても、最終的にはね、すいませんでしたって言ってくれれば、僕は許すんでね。まあ、一つ言えるなら、僕コメント消してないですからね。で、あなた言うでしょ、絶対。コメント消してない証拠はどこにあるんですかって。そんなんありませんよ。で、あなたが逆に聞きたいよね。そう言ってきゃ、これも妄想ですよ。被害妄想っていうかね、先手を打つっていうんですよ、こういうの。あなたがね、もし言うんだったら、それを言ってきた場合、じゃ逆に、あなたがね、消されたって思ったのはなぜですか？自分のコメントが。で、書いていたのにって何回も言うけど、書いてたのにだっけ？書いてたのにって。書いてたのにってまずおかしいじゃん。書いたのに、書き込んだのに、書き込んで、
あなたの動画にコメントを投稿したのに、なら合ってるのに、書いていたのにって絶対それなんかおかしくない。だって分かりますよね、書いていたってことは、書いてたってことは、てたんですよ。書いてたら郵便屋さんチャイムが鳴って、あ、届け物だって出たじゃん。一回終わってんだよね、あなたで。自分で消したんじゃないの。俺消してないからね、言っとくけど。うん、いいけど、消したって思うのはね、まあ、勝手に思っとけよと。でもね、やっぱそのね、俺はね底辺なんで、まあ俺はね、ビッグになったらこんなねコメントなんでね、鼻くそをじんながらこいつ惨めだなって思いながらスルーしますけど、ビッグになったらそらね、あんたなんかにね構ってる余裕ありませんよ。今のうちだけですよ、イラ会長さん。今のうちだけ存分にね、僕と一緒にね、お話し合い、話し合いをね、雑談ですよ、雑談していきましょう。てまあね、まあ、今この空白の時間ね、普通にユラ会長ってなんか検索したらね、まあ、出てきたんで、びっくりした。ツイッターも出てきた。ネクストジャパンっていうところでバンドやってんだ。まあいや、バンドは否定しないですけどね。俺は君と違ってね、絶対あなたのこと否定しないんでね。楽しいからファンファンだ、ね、フォローしとこうかな。いや、フォローするのやめた。おしっこ行きたいんでね。おしまい。